春季キャンプ第2クールに入りますます活気が出てきてるんだけど、ハッチ選手、ファーン選手が予定になかったブルテンを志願。やる気に満ち溢れてるよ。来て知る声も吹いておるにゃ。ハッチ選手はブルペンでの力感は 75% としつつも、この日は最速149キロを計測。制球力も高く、レベルの高い投球と高評価だったみたい。自身の力は試合で打者と対峙した時 100% 発揮できる。ここからしっかり 100% に持っていきたいと話していたよ。ハーン選手も力感は 60% と話していたけど、最速148キロを計測。ブルペンで球速を意識して投げたことはないそうで、ストライクを投げることを意識しているみたい。日本に適応するために練習してきたことを出していきたいと話していたよ。起用方法に関して新井監督は、実戦で見極めていきたいと思うし、こちらのブルペンの編成、全体的な編成を見て、特性もそうなんだけど、編成を見て決めていきたいなと思う。やっぱりブルペンはどうしても左が少なかったので、まだ誰が出てくるかわからないから探っていきたいと思いますと話していたよ。競争も激しくなるし、チーム力が上がっていけば本当に楽しみになるね。2人の活躍に期待したいな。ということで、両外国人投手のお話でした。